金沢大学理工研究域生命理工学系坂本敏夫です。准教授です。イシクラゲっていう、陸上に生育している藻類の環境耐性の研究です。イシクラゲっていうのは藻類の一種でシアノバクテリアっていう名称でね、網羅されるような生き物で、世界中どこにでも陸上にね生育している、そういう生物です。このカラッカラに乾いた状態でどのくらい生きてるかっていうのよく聞かれるんですよ。100年前の標本を水に濡らすと細胞増殖が始まった、生き返ったっていう言い方が正しいかどうかわからないけど、そのぐらい長く生きてたと。それだけ、強い生き物だとすると、それを使って何か生物素材みたいなものを利用できないかっていうのはずっとね考えてた。例えば宇宙開発みたいなことをしていった時にね、光合成をする生物っていうのを宇宙に連れていかなきゃいけないわけで、その時にイシクラゲなんかが貢献できるんじゃないかっていうのは僕だけではなくて皆さんがおっしゃってるアイデアの一つだ。今取り組んでいるのは、光合成をする紙、きっかけとしては今ここにあるんですけど、イシクラゲをね芸術作品の中に組み込んでみようっていう、そういう取り組みをねしている方、井原航路さんがねいらっしゃって、普段は生き物が生きた痕跡だったりとか、生きたことによって生まれる副産物とかを使って彫刻を作ってきました。でその中で、ずっとその100年残るものとか彫刻としてずっと残り続けるってことが自分のテーマとしてあって、その中でイシクラゲっていう生き物に出会いました。フィールドワークっていう、歩き回ることを軸にして作品を作っているので、イシクラゲって生き物は陸地に自生しているので、自分が歩いていって自らの手で見つけてきて、それを洗ってきれいにして作品に入れていくっていう風な過程をとっています。光合成をする紙っていうのを意識した時に、何を混ぜ込むかっていうので、和紙っていう紙自体は1000年ぐらい持つ、可能性というかポテンシャルを持っている素材なので、それとイシクラゲだけだと形が保てない。でも構造の繊維を入れた和紙にすると形が保つことができる。井原さんは今ここに枠があるけど、建築の中に取り込む、建築の中でのそういう生活空間の中で光合成をする、生物が建物の中に組み込まれてるっていうのは、今回面白いコラボだなと思って。なんで光合成をする紙っていうものを作ろうっていうことになった時に、イシクラゲを生物材料として選択するかっていうマッチングがいいわけ。学者としてはそういうことを通じて光合成の仕組みとか生き物の不思議とか生命の始まりとか、そういうことを皆さんに考えてもらったり、興味を持ってもらったり、この研究を続けて、さらに発展させるというような人が興味を持ってくれるっていうのはとっても大事なことだと思っているんです。一番面白いところはこういう乾燥した状態で、保存できる、休眠してるっていうのが正しいと思うんですけど、休眠してる状態で長期間、保存できるので、そういう性質を使ってね、何か将来に向けて、新しい、生き物が封じ込められているようなそういう素材作り、これまでになかった未来にどんなものができてくるか。まずね、面白いじゃない、こんなカラッカラに乾いてるのを濡らしたらさ、生き返るっていうのが、そういう生き物の性質を利用したらいろんなものを乾燥させて長持ちさせる、長期保存するっていうのは可能になるかもしれないわけ。ただそこにはいろいろな仕組みが隠されているはずだし、その隠されている仕組みを一つずつ明らかにしていくと、どれか一つのパーツでもきちんと分かれば、食品の保存技術かもしれないし、生きた細胞の保存技術かもしれないし、薬なんかを長持ちさせるとかね、そういう未来が広がっていくんじゃないのかなと。でそれにはまず今このイシクラゲがなんでこれで100年生きてんのっていうのを解き明かしたわけ。
でそうするとまあ不思議だよね。いろんなことがいろんな未来が見えてくるんじゃない？